三千愛と足アニソダクチル、大詩足キシガダクチル、三詩足トリダクタイル、二詩足リダクタイル詩とは、鳥類特有の足のつま先に該当する部分である。鳥類の跡では、第五種が完全に退化しており、基本は四本の跡を持つ。第一種が後方を向く形が多く、これは木の枝を掴む際に好都合な形状をしている。この場合を三千愛と足、または、 聖足と呼ぶ。それぞれ第一、第一子第二子第三子第四子のように別称がある。なお、ダチョウ目のエミューでは、第一子が退化して三子となっており、ダチョウでは、さらに第二子が退化して二子となっている。キジ類のうちのうこっは、例外的にあとが五本ある。地上生活の鳥、樹上生活の鳥、また空中生活の鳥のように、 各鳥の生態によってそれぞれ適応した跡を持つ。合子足1、水かき足2、弁足3、三前後足4、半、水かき足水鳥では水面あるいは水中で推進力を得るために後に水かきもしくは養生のヒレがあるものが多い。前者を水かき足、後者を弁足と呼ぶ。これらには以下の区分がある。前木足。 ありがとうございます。